本当ですか、ありがたいですね。まあ、学校の指導とか塾の指導もあると思うんですけど、はい、まあ、せいぜい1、2回、3回ぐらいじゃないですか、やってくれるのって。そうですね、冬休みに学校には数回は行ったんですけど、同じ質問ばっかりで、ひねった質問とかはなかったんで。PDCA スクール。どうも皆さんこんにちは、高専プロモーションチャンネル谷二でございます。今回は対談シリーズでございます。今回は1年生ピカピカの1年生に、まあ、受験生に向けて何か、受験に向けて、高専受験に向けて何か、力になるような、そんな動画にしていきたいと思います。実はもう電話つながっております。もしもし、もしもし、あ、もしもし、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ちょっと忙しいところで本当にすみません。じゃあ今日はですね、まあ、在校生にオンラインインタビューしてみましたということでやっていきたいんですけど、まあ、そろそろ高専受験シーズンで、まあ、競争がどんどん激しくなっていきます。そこでですね、まあ、高専に合格できた先輩に詳しく受験体験談だったり、高専に入った後のお話、これを伺っていこうと思います。じゃあ早速自己紹介からやっていきたいと思います。早速で申し訳ないんですが、どこの高専に通われていますか？はい、函館高専に通ってます。あ、函館高専で学年は1年生でよろしかったですか？はい、大丈夫です。あ、函館市って結構南の方にあるんですね。はい、そうですね。あ、そうなんですね。で、この校舎というかキャンパスの様子はこの写真の通りなんですね。はい、この通りです。あ、ぐるっと一周回るのに何分ぐらいかかります？そうですね、歩いたことはないんですけど、結構自転車でも割と、そうですね、一周するなら2分ぐらいかかると思いますね、多分。あ、そうなんですね。まあ、大学ほどではないですけど、高専広いですからね。なるほど。ちょっとお尋ねします。学科はどちらになるのでしょうか？学科は、1年生はまだ、混合のクラスということで、いろんな、学科を志望している人たちが、集まってるので、まだ全然決まってないですね、学科とかは。あ、なるほど。低学年の時は総合学科、混合学科の形式の構成なんですね。はい。あ、将来的にはどんな学科を志望なさってるんですか？はい。生産システム工学科の情報コースというところに行こうと思ってます。あ、情報関連の学科を志望なさってるんですね。はい。なるほど。僕もそうだったので、応援します。楽しいですよ。はい、頑張ります。はい、頑張ってね。で、これに関してなんですけど、ちょっとツイッターでね、僕が、まあ、こちらの構成を例として、まあ、この総合学科、低学年の時は、まあ、学科を振り分けずに、あえて振り分けずに自分の適性を見極める学年にしましょうというね、スタイルを取ってる高専、こちらですというふうにね、ツイッターで紹介してところですね、彼の会を函館高専ちょっと抜けてたようで、彼からね、DM で、ダイレクトメールで、ツッコミが入りましたね。はい。まずはありがとうございます。はい。結構、こちらのスタイルを取る高専、まあ、特徴としては、すぐに専門を決めないことで、本当に1年間総合的なことを学んで、専門を決めることができる、結構ゆとりのある、高専になってます。はい、じゃあ今日の流れを確認していきましょう。今日の流れ、まず一つ目伺いたいこと、おすすめだったり、まあ、過去にやっていた勉強法、二つ目が入ってからの、高専に入ってからの彼の成績で、3つ目、高専生活での部活の様子、そして高専生活勉強の様子、そして最後に、受験生の皆さんにメッセージということで、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、お名前は何てお呼びすればいいでしょうか？ニックネームお願いします。ニックネームは、ミズシーでお願いします。ミズシー君でいいですか？ミズシーで、はい、お願いします。わかりました。じゃあミズシー君にどんどん伺っていきます。1つ目、おすすめ過去の勉強法、まあ、定期試験だったり高専受験に向けたものをちょっと科目別にまず伺いましょうか。じゃあまずここからお願いしましょうかね。お願いします。はい、高専の現代文だったら、現代の方で使われている漢字だったり、あとはそうですね、あとは品詞とかを結構重点的に勉強をして、古文では、その古文の読み方とかを、古文の読み方とかを、その現代語訳とかにしたものをしっかりとテストまでに覚えるっていうのがやっぱり大事だと思います。あ、なるほど。まあ、高専入試も古文一部少し出ますからね、総合的に対策をしていかないといけません。プラスアルファなんですけど、やっぱりですね、高専入試特有の、まあ、小問集合みたいな読解みたいなものも出るんですね。語の識別、言葉の意味、接続詞挿入、漢字、四字熟語、修辞技巧など、それぞれですね、全て合計すると30点分にはなるので、やはりこういった小問集合の対策も大事なんですよね。やはりこういった対策講座開いてますので、もしご都合があればどんどんね、受講していってほしいなと思います。ありがとうございます。じゃあお次の科目いきましょう。数学ですね、ちょっと教えてください。はい、数学はやっぱりその基礎ができてないと、その応用にも立ち向かっていけないと思うので、やっぱりその公式とかしっかり、中学生の頃はまだ理屈とか分かんなくてもいいんですけど、その公式をちゃんと覚えて、応用に、その基礎を、応用ってやっぱり基礎を何個も使ってやっと立ち向かうものだと思うので、基礎問題をやった後に、それに似た関連した応用問題をやってやるのがやっぱりベストかなと思います。確かにちょっとね、焦って構成難しいから、先にね、基礎の、まあ、前に応用してしまう人がいるので、まず焦らず基礎から固めることが大事ですね。スライドでは苦手単元を中心に勉強なさったというふうに書いてますが、まあ、どんなところが苦手だったんですか？はい、苦手だったところは、本当に自分、その小学校 の, さ数学ができないというよりは、なんかこの算数ができないって言った方がいいですかね。凡ミスだったり、例えば数学的に言うと、模試に置いたものを、しっかり後で代入できなかったり、計算の時に、まあ、ケアレスミスが起こったりするということが多かったんですね。はい。あ、なるほど。まあ、そういったことを、まあ、自分の弱みを把握した上で対策していったんですね。はい。なるほど。まあ、こちらもですね、まあ、基礎が大事というふうにお話をいただきましたが、まあ、大問1ですね、一般入試に置ければ、まあ、大問1で40点分、まあ、こちらね、過去11年分の出題をヒストグラム、グラフに表してますので、まあ、こちらにのっとってね、皆さんも大問1攻略していってほしいなと思いますね。まあ、こういった講座、冬季講習とかプレミアムパックで取り扱ってますので、どんどん進めていきましょうね。じゃあ、お次の科目に行きましょう。理科ですね。こちら、苦手だった科目としてね、挙げられてます。理科がちょっと苦手だった。で、暗記を頑張ったり、質問でカバーしたというふうに書いてます。ちょっとお話をお願いします。はい。理科は、パーセントとか、
そういう例えば飽和水蒸気量とかそういった単元で本当に苦手だったので、基礎も全然中学の時はできなくて、で、そうですね、理科は暗記科も理科の中でも物理的なものとその暗記的なものがあると思うんですけど、自分は暗記が結構得意だったので、そこを理科のところは暗記でカバーして、あとは塾に通っていたので先生に分かんないところを結構質問してやってましたね。なるほど、自分の強みでカバーして、弱みをカバーして、かつ、基礎に頼って、なんとか乗り切ったという形ですかね。はい、あ、なるほど。先ほどの話とつながるんですけど、やっぱりですね、ちょっとお話出ました、飽和水蒸気量、他にも、濃度とか湿度ですね、パーセンテージが絡むと言いました。まさに割合と百分率、こちらが苦手な方多いと思います。実はこれ先ほどの話とつながるんですけど、やっぱりこの範囲算数なんですよね。先ほどの、話とつながると思います。やっぱり算数が理科でも影響していたということでしょうか。はい、そうですね、はい、そんな感じです。なるほど、やっぱりそういった算数が絡むところになるとちょっと行き詰まってたんですね。はい、そうですね。なるほど、わかりました。はい、これもですね、やっぱりその冬季講習とか開く予定なんですけど、こちらですね、8校あるんですけど、そのうちの4校ですね、基礎的なものだったり標準的な演習をした後に4校ほど、高専入試と、そっくりなものをね、4つ分作ってるので、これを徹底対策予定です。冬季講習皆さんぜひ頑張りましょう。で、お次の話いきたいと思います。社会ですね。社会はなんか得意科目というふうに聞いていました。寝る前教科書を読んでいたというふうに言ってましたね。ちょっとお願いします。本当自分は、小学生の時から社会が一番得意だったんですけど、中学校になってから、テストの量って結構、何十ページとか結構広いじゃないですか。なので、やっぱり、はい、小学生の時見たくはいかなくて、ネットとかでよくある、寝る前に暗記系の科目を読むっていうのを結構試したら、割と80点とか90点をいけるようになって、わざわざ、なんて言うんでしょう、家帰ってから1時間、2時間ずっと勉強するみたいな感じじゃなくても、本当に寝る前の10分とか5分でもやると絶対に変わると思うので、これは本当に寝る前でいいので絶対皆さんやってみてください。なるほど、やはりですね、寝ている間に記憶が整理するということはもうね、世にたくさん語られて久しいですが、寝る前ゴールデンタイムなんですね。はい、そうですね。なるほど、やはりですね、だらだら勉強してしまうと時間が限られてますからね。時間は受験勉強において限られているので、短い間で、すごくね、効果の高い、短期集中の勉強ができる人は結果が残しやすいと思うので、彼の言ってる通りですね、この方法ぜひともご都合が合えば試してみてください。ありがとうございます。で、ちょっと補足情報なんですけど、こちらです、重要です。昨年度高専入試において社会は難化傾向でした。かなり難しかったんですね。平均点も5科目の中で低かったと思います。で、なので今年は少し以下するか、ちょっと簡単になるか、標準レベルに戻るというふうに見られています。その代わり他の科目がちょっと難しくなってくるかもしれません。で、こういうふうに流れを読み取って今年の受験に備えていきましょう。じゃあラストですね、英語です。こちら英語リエゾンですね。これは何かっていうと、単語と単語のつながりを意識したり、暗記シートを作成したというふうに教えてくれてました。ちょっと詳しくお願いします。僕は例えば be interested be interested in とか、結構つながりのある言葉ってあるじゃないですか。はいはい、そういうのって、例えば長い文章問題出てきた時に、あれこれってどういう意味だっけ、これって一つの単語で読むだけっていうのをやっぱり回避しないと立ち向かっていけないので、そこはやっぱり暗記シートとかに結構そういうのをまとめて勉強はしていましたね。なるほどですね。そういった定型表現、イディオムとか熟語って言いますけど、塊で見ることで、かつそれをまとめた暗記シートを専門的に作ることで、集中的に覚えていったんですね。とても賢いやり方ですね。で、プラスアルファ文法について何か、打ち合わせの時言ってましたが、文法はどうなんでしょう。文法はやっぱり自分は結構暗記が得意と言っていて、そういった面はやっぱり、これも社会と同じで寝る前とかにいて暗記するのが一番いいんですけど、ハブとかのやつ皆さんやったと思うんですけど、過去完了形とか結構3つぐらい確かあったと思うんで、そういうのはやっぱり回数をこなさないとどうしてもやっぱり見えてこないものがあると思うので、ここは資料とかいろいろ探って何回も解くのが一番いいと思います。なるほど、理解も大切なんですけど慣れも必要だと、やはり文法っていうのは例えると文章の型、単語をどういう風な順番で並べるのかというルールなので、例えば前置詞の後は名詞が来る、接続詞の後は主語と動詞が来る、現在完了といえば3つの種類があるので、文章の中の単語で、どの用法か、判断していく、そういったルールのもと、かつ反復して慣れていくということが大事なんですね。やはり文法ルールなので、ここをねおろそかにするといくら勉強しても効果が薄かったりします。皆さん気をつけてくださいね。文法言えば言えるほど強くなりますので、自分の中でね、たくさんリストアップして文法知識を読めていってください。では、お次のお話なのですが、全体的な勉強ですね。科目別ではなくて全体的にちょっとお話をいただきたいと思います。まず一つ目お願いします。はい、土日に図書館を利用して勉強していましたね。やっぱり家だとどうしても落ち着かないというか、その部屋の中に漫画とかやっぱり娯楽的なものがあると、それにやっぱりそれをやってしまうので、図書館っていう場所だと他の人に見られながらやるっていう効果っていうか、その場所を作り出せるっていうのがやっぱりいいと思うので、もし家とかで勉強がかからない人がいたら図書館とかやってみるといいと思います。なるほど、環境で、自分の誘惑に誘われる弱い部分、強制的に制限かけていく、環境の力は本当に強いです。僕もですね、受験生の時同じ方法を取ってました。図書館にね、缶詰状態、めちゃくちゃおすすめなので、皆さんもぜひ試してみてください。2つ目よろしくお願いします。はい、これは僕の塾の先生から教えてもらったんですけど、50分勉強したら10分休憩するっていうのを繰り返すことによって、やっぱり長い時間、2時間ずっと勉強するってなるとどうしてもだらけちゃうと思うんですよ。なので、その50分勉強したら10分休むっていうのを、一つの区切りといいますか、ルーティーンといいますか、そういうのを作って勉強するのが僕的にはおすすめだと思います。最近ね、この方法とても有名なので、ちょっとね、後でテロップで出しておきますけど、この方法ね、とても長時間ね、長く勉強するのにすごくおすすめの方法です。皆さんもね、まだ試してない方、集中力続かない方、おすすめです。それでは3つ目お願いします。図書館で勉強した後はやっぱりかなり疲れてると思うので、家で家はそうですね、図書館は勉強する場所、家は休憩する場所みたいな感じで、本当に区切って勉強をやっていましたね。
なるほど。一番とちょっと重なりますけど、まあ、場所で、ね、やることを区切ることで、まあ、その単純化というか、シンプルにどんどんね、タスクというか作業を行っていけると思います。じゃあ4つ目よろしくお願いします。はい。図書館に行くときは、両親に、送ってもらっていたので、その、車に乗ってるときは、その、夜に勉強した、社会を、その次の日の朝にまたやることって忘れないようにするっていうのを定着させました。あ、なるほどですね。これとてもいい方法ですね。隙間時間に得意な科目だったり、暗記科目。うん。で、プラスアルファはスライドに書いてますけど、頭がまだスッキリしてるときに、ちょっと重めの科目、数学とかですね。午後に、まあ、まあまあな科目を行っていくことで、最適化、めちゃくちゃ効率がいい勉強なさってたんですね。うん、なるほど。ありがとうございます。で、こちらですね、次のお話に行きたいと思うんですけど、まあ、それからどうなったかっていうのをちょっと3つほど箇条書きにして書いてますね。こちらちょっと1、2、3というふうにそれぞれ紹介お願いします。自分、その中学1年生から塾に入ってたんですけど、本当に塾に来ても、家で勉強しない子だったので、全然成績上がらなくて、もう約170人中、その、ここに80って書いてますけど、96とかになってしまうことがあって、でも中3になって、その、さっき言ってた勉強法をやり始めたら、15位ぐらいになって、もうこれすげえなと思って、はい。すごい。これを高専でもやるようになりましたね。あ、なるほど。本当に今に至るまでずっと使える勉強法と出会えたんですね。なるほど。で、もしで最終的には、まあ最初から最終的なものでは45から63ぐらいになったんですね。素晴らしい。で、最後、まあ大切にしていることありますね。まあ、成績はまあ数値として一生残るので、で、1ヶ月前には準備するんですか？はい。2週間前に勉強しようかなと思って、それ、ちょっと学校の入った時、高専入った時に入学テストみたいな、成績とかは入んないんですけど、そういうのをやった時に2週間前に勉強したら、自分ではちょっとやっぱり追いつかなくて、これだとダメだなと思って、1ヶ月前には準備をしようかなって思いました。なるほど。とても共感できますね。ありがとうございます。で、お次のお話なんですけど、入ってからの成績ですね。どういう風になったのかというところ、まあ、中学校では大体170人中15位だった実力の人、高専に入ってどのくらいの実力を発揮できているのか見ていきましょう。じゃあ一気に結果を出したいと思います。これまで1年生なので入学します、前期中間、前期期末、で今回後期中間がね、あると思いますけど、まあ、どんな感じだったのかっていうのを見ていきましょう。じゃあこちらが結果ですね。はい、こちらすごいですよ。これどういうことかちょっとそれぞれ説明お願いします。はい、前期中間の試験では5教科しかなくて、でそれをこれ間違えて本当はやっぱり2週間からでもいいかなと思ってやろうと思ったんですけど、1ヶ月前からガチってしまって、そしたら結構割といい点数取れたなと思って自分でもびっくりしてます。いや、これはすごいですよ。まあ、コロナの関係でちょっと科目が少ないんですかね。どうでしょうか。はい、多分、そう、科学とかは、本当は前期中間があるはずだったんですけど、小テストみたいな形になってしまったと思います。なるほど。おそらく、まあ、僕で気づいちゃうんですよ。やっぱり、ちょっと高専詳しいと気づいちゃうんですけど、もうちょっとね、科目数多いんですよ。うん。でも、彼の実力は高いことは確かで、ですが、ちょっと思ったのは、ちょっと科目数少なかったから、ゆとりはあったんですかね。はい、そうですね。結構、勉強してる時にもやっぱりゲームちょっといじったりみたいなのはありましたね。あ、いや、でもそれにしても、20点しか失点してないのは本当にすごいです。で、前期期末、これ10科目に、まあ、2倍になったんですね、科目数が。そうですね、なりましたね。あ、で、これでも883といえば、本当にすごい、平均点、まあ、普通にこれ割り算したら平均点88ということで、相当高めだと思います。こちらは科目数が2倍になって少し大変でしたか？はい、大変だったんですけど、コロナの緊急事態宣言のその影響で、本当は1ヶ月前にテストの勉強をしてたんですけど、また2週間、また2週間みたいな感じで2回残されて、そのせいで、結構勉強できちゃったっていうのはありますね。ああ、いろいろ前提があったんですね。なるほど。はい、なので、実質テスト週間1ヶ月ぐらいあったみたいな感じだったんでしょうか？そう、1ヶ月最初にあって、その後も3週間ぐらい伸びちゃった。1ヶ月と3週間ぐらいみたいな感じでやってましたね。なるほど。なので、相当長い助走期間があったということですね。はい、かなり辛かったです。あ、逆にね、たくさん準備できるかなと思いきや、はい、確かに、なんて言うんでしょう、直前にグッと上げることも大事だと思ってて、長すぎるとだれちゃいますよね。はい、そうですね。あ、なるほど。で、クラス3位だったということでしょうか、スライドによると。はい、クラスでは3位だったと思います。なるほど。で、直前でなんか、ね、順位が2位でしたというふうに聞いたんですが、この順位は何なんでしょう。あ、はい、高専のその1年生の中でも、テストがある教科とない教科っていうのがありまして、その、ない教科の方で、多分自分の方が、ちょっと点数が高かったみたいな感じ。なるほど。なので、テストだけの点では、クラス3位だけど、すべてを加味した順位が2位だったということでしょうか。そうです。あ、提出物とか、平常点とか、すべてひっくるめたスコアを出せば、クラス2位にちょっと上がったと。はい、あ、そうです。あ、そうだったんですね。なので、今から後期中間試験だと思うんですけど、まあ、それまでの最終的な、まあ、その時点での、現時点での、まあ、出来栄えはクラス2位なんですね。素晴らしい。すごいですね。はい。うん。あ、でも、そんなこと、まあ、ちょっと頑張りましたけど。あ、なるほど。またまた謙遜してますね。素晴らしいですよ。はい。じゃあ、ちょっとお次のお話に移りたいと思います。高専生活、まあ、部活を中心にちょっとお話ししてもらおうと思います。何部なんですか？結構、運動系の部活じゃなくて、文化系って言いますか？はい、全部で3つ入ってるんですけど、うん、ラズベリーパイ愛好会と、料理部と、ロボゲンに、まあ、一応入ってます。お、これもね、高専の、まあ、特徴で、まあ、一つの部活に専念するのもありなんですけど、まあ、こういった風にいろんな部活にね、複数所属することも可能です。で、しかもその敷居は中学校の時より低いです。で、中学校の時よりその敷居は低いと思います。ちょっとそれぞれ聞いていきましょうか。ラズベリーパイってそもそも何でしたっけ？知らない人向けにちょっと説明してほしいですね。ラズベリーパイっていうのは、左にも、あ、じゃ右か、右の図にもあるように、こういうなんかちっちゃい、やつなんですけど、これを自分でプログラミングしたやつをこの機械に読み込んで、それで機械を、また機械を動かすっていう感じで、心臓的な部分を指しています。ああ、とても説明が上手だと思います。教材とかにも使われて、まあ、幅広いレベルの層に、用いられる、そういった、基盤になってますね。で、それを用いていろんな活動をしてるんですかね。本当は、プログラミングコンテストっていうのに、予選出たんですけど、ちょっと落ちてしまいまして、これを作る機会がなかったっていうのが現状ですね。ああ、なるほど。まあ、そういった外部のイベント、まあ、プログラミングコンテストとかに、まあ、チャレンジする、そんな団体というか、愛好会なんですね。はい、そうです。そうなんですね。で、料理
部は どうなんでしょう、 週1とかで活動されてるんですか。あ、これは最近夏休み中とかは活動はなくて、1ヶ月に1回ぐらいっていうようなペースですね。どんなことなさるんです。なんかお菓子とか作るんじゃなくて、よく夜ご飯とかで出てきそうな餃子とか、あとはたまにスプリンとかそういうのも作りました。あ、そうなんですね。そういった結構メインディッシュみたいな料理を1ヶ月に1度みんな集まって作るみたいな活動なさってるんですか。はい、そうです。あ、そうなんですね。なるほど、ありがとうございます。じゃあちょっとラズベリーパイ愛好会にちょっと絞って、部活できついことってありますか。ちょっとハードだなって思うこと。はい、うちの函館の高専では、C 言語っていうプログラミング言語を勉強してるんですけど、プログラミングコンテストで使うときには、その C 言語だけではやっぱり作れない部分っていうのがあるので、その JavaScript とあと Python も自分で勉強しています。あ、すごいですね。1年生のうちからアグレッシブにこういう風に対策できてる人っていうのは、どんどん勉強できてる人っていうのはおそらくそんなにないと思うので、素晴らしい方だと思います。で、このちょっとプログラミングコンテストってね、何回か出てきたんですけど、こちら、高専生向けのイベントなんですけど、これ何なんでしょう。ちょっと軽く説明お願いします。はい、自分はまだ一回も出たことがないんですけど、その部門が毎年ありまして、自由部門と、そのコンテストを主催している人が出しているお題みたいなのに沿ってやるんですけど、今年は学生の小中学生向けに勉強させるにはみたいな感じのやつでやったんですけど、そっちの部門に僕たちは出て、本当はその世界地図を、なんて言うんでしょう、丸いよくお店とかである、なんか触ったら国名を喋ってくれたりするじゃないですか。あ、ハイテクな地球儀みたいな教材ですね。はい、そういうのに加えて、その国の人口とか、あとは今の時間 その気候の状態とかを喋ってくれるみたいなのをやったんですけど、残念ながら落ちてしまったので、来年はリベンジしたいと思ってます。この、ね、状況もちょっと後を追ってみたいと思いますね。本当に全国、本当に皆さん優秀な学生が多くて、いいアイデア思いついてもなかなか振るわなかったりするんですね。先ほど申し上げた通り、自由部門と課題部門、一つの高専の一つのね、プログラミングコンテストに挑戦するぞっていう団体が、二手に分かれたりしてチャレンジしたりしますね。なるほど、お話ありがとうございます。じゃあ、最終、終盤に差し掛かってますけど、テスト週間部活は、いつぐらいから、禁止じゃないですけど、控えてねっていう風になってるんですか。はい、テスト本番の1週間前から休止なんですけど、その土日に大会がある部活などはそのテストの中間中でもその部活をやってて、選対教とかの時は本当にサッカー部が結構頑張ってるの見てすげえなって思いました。本当にそれはね、部活を取るか勉強を取るかのすごい難しいね境目なんですけど、僕もねテスト週間なのに県大会があるちょっと大きい大会があるってなった時にすごい忙しくなって苦労した覚えがあります。なるほど、基本的には1週間前から休止ということになるんですね。ありがとうございます。それでは次のテーマいきたいと思います。4つ目、高専生活における勉強についてざっといくつか質問したいと思います。どの科目が一番楽しいですか。はい、数学が一番楽しいです。おお、数学2科目ぐらいありますかね。はい、どっちも結構自分的には好きなんですけど、先生が結構親身になって教えてもらってたり、例えばワークとかで応用問題やって分かんないところがあると、Windows の Office 365っていうのに Teams っていうのがあるんですけど、これで先生と連絡を取れたりできるので、ここで教えてもらったりしてます。コロナの影響ですごい IT の体制が整ってるんですよね。チャットとかで先生に質問できるんですよ。すごいですよね。なるほど、そういった教育体制も相まって好きな数学、楽しいなというふうに思われてるんですね。代数と、解析、その関数とかグラフとかっていう方と、あともう一つ式をガチャガチャする方、大体2つに分かれるんですけど、両方とも楽しまれてるということで有意義ですね。もう一方で、一番ね、これ眠いなと、ちょっと頑張りたいんだけどどうしてもっていう科目はありますか。はい、地理が一番眠いですね、やっぱり。ああ、なるほど。地理ってやっぱり先生が一方的に話すっていうスタイルがやっぱりどこのところでもほとんどだと思うんで、ずっと高専って90分の授業なんですよ。60分じゃなくて、やっぱり90分ずっと黒板見て先生の話聞くのは精神的にもあれですし、なんか自分で手動かさないからちょっとつまんないなってちょっと思っちゃったりはしてますね。なるほど、やはり先生によって授業のスタイルも異なって、今申し上げた講義形式で先生が一方的に学生にお話だったり黒板を書いていくというスタイル、2つ目の大まかに分けると、そういった流れなんだけど、間で話し合いとか、もしくは演習を課したりして学生に発表させたりとか、先生によって方針が違うので、なるべくね、いい先生にお願いしますっていう風に祈るしかないですね。はい、ということで一番眠い科目は地理ということで教えていただきました。じゃあその他ざっと雑談していきたいと思います。一つ目ですね、課外活動でラジオなさっているということで、ね、今も受け答え結構スムーズに上手だなと思ってるんですけど、これ何されてるんです。函館市の FM イルカっていうラジオ放送局でラジオ月1なんですけどやってます。そうなんですね。これ先輩に誘われたっていう風におっしゃってましたね。月1で出演なさってるんです。月1でラジオに出て2時間ぐらいですかね、そのぐらいの時間を食べるっていう感じなんですけど、その中にもちゃんと毎回行われているそのコーナーだったり、やっぱりそういうのはありますね。結構面白いので、多分 YouTube にも上がってると思うので、見れる方はぜひ見てみてください。お、なるほどね。広告ねなさいましたけど協力して貼っておきましょうね。結構ぶっこみでやられちゃいましたね。さすがです。じゃあテロップ貼っておきますので、ぜひね皆さん気になった方見てあげてください。僕もね見に行こうと思います。2つ目、はい、よろしくお願いします。趣味の合う人が多いというふうに2つ目伺ってます。どういったことなんでしょう。やっぱり結構類友じゃないですけど、類は友を呼ぶじゃないですけど、結構似たような趣味の人が多いんですか。はい、そうですね。やっぱり高専来る人って結構独特というか、例えば数学がめっちゃやばい、すごくできる人みたいな感じで、いると思うんですけど、自分は結構漫画とかあとゲームとかも好きだったりするので、その趣味に没頭できる人が高専には多いっていう意味では、本当に話が合う人が多いと思います。確かに本当に趣味にしろ勉強にしろ部活にしろ何か一つとことんね突き詰めてやろうみたいな、オタク気質というか専門的なものに突き進むみたいな人が多いと思います。いい意味でも悪い意味でも、高専の特徴の一つですよね。なるほど。でちょっとね3つ目、女の子点点点丸って書いてるんですけど、これどういうことでしょうか。はい、やっぱり谷見さんの動画
を受験生の時にも見てたんですけど、あの女の子が少ないっていうのはやっぱり知ってたんで、そしたらあのガチで少なくて結構ワオみたいな感じでやべえなって思いました。高専とか学科によってはやっぱりほぼ男子校みたいな感じなんですよね、うん、でこちらちょっと画像表示してますが、はい、まあ、国立高専全55キャンパス、まあ、国立国公立私立全部ですかねのキャンパスですか、キャンパス全部で55キャンパス国立高専で、まあ、女の子の割合をちょっとね高専機構が公式でデータを出していたので、それをねあのソーティング並び替えをしたら、まあ、実はねこれ函館高専 19.5% で結構下の方だったんですね、うん、まあこれは5人に1人ぐらいの割合ですね、うん、高いところだとね本当に半分ほぼ驚愕みたいな、羨ましいですね。どうですか水志君。そうですね、うちのクラスは40人全部でいるんですけど、そのうちの8人が女子っていうことで、4対1対2か8対2ぐらいの割合なんで本当に結構悲しいですね。そうですね、ほぼほぼ、まあ、その去年昨年度のデータとほぼ一緒なんですね。なるほど、まあ、この動画もねとても面白くなっているので見てみてください、トップ5結構驚きの数字出てます。でちょっと昨年度とかねちょっと前のデータなんですけどぜひご覧ください。で、ちょっとね最後にメッセージ入る前にちょっとお話しいただきたいんですけど、まあ、KPC 受験生の時に見てくれてたと思うんですけど、どんな動画見られてました？はい、自分は推薦でその高専を受験したので、うん、谷さんがその質問とかをその視聴者に向けて喋って、自分が動画を止めて、うん、その自分の言葉を喋るっていうのをその2、3回から結構繰り返してやってたので、本当に結構ガチで助かりました。本当ですか、ありがたいですね。まあ、学校の指導とか塾の指導もあると思うんですけど、はい、まあ、せいぜい 1,2 回 3回ぐらいじゃないですかやってくれるのって。そうですね、冬休みに学校には数回は行ったんですけど、同じ質問ばっかりでひねった質問とかはなかったので、谷さんのやっぱり動画で助けられた部分っていうのは結構大きいと思います。本当にすごい DM いただくんですね、このテーマに関しては。何回もね、もう100回ぐらい繰り返しましたとかいう人もいたり、まあ、ひねった質問もね、意地悪な質問も多く含んでいたり、レベル別にね分けてたりするのでとても使いやすいと思います。1本につき 2,3 週繰り返しされたりしたんですか？面接対策動画あると思うんですけど、その1本につき 2,3 週練習してみるみたいなスタイルを取られたんですか？そうですね、そういった形を取ってやっていました。なので合計で言うと、まあ、15回とか20回ぐらいは動画使ってくださったんですかね？はい、そういう感じです。なるほど、わざわざありがとうございます。まあ、その他にもねいろんなジャンルの動画を上げてますので皆さん幅広くご利用ください。今後はですね水志くんに使えるかなと思うんですけど、まあ、編入希望者向けの動画これからどんどん増やしていく予定なので、うん、ぜひね毎週2本ずつぐらい上げていくのでチェックお願いします。じゃあ、最後にメッセージいただきたいと思います。1つ目、受験生だったり、まあ、見てくれてる方にメッセージお願いします。はい、自分は結構文系な中学生の時文系でやってきたんですけど、うん、中学3年生になってからやっぱり高専行くなら理系も勉強しなきゃダメだなと思ってやってきて、その高専入ったら文系でも通用するっていうのをちゃんと努力すれば通用するので、うん、自分文系だから高専行くの諦めようかなとか思ってる人もしかしたらいると思うので、うん、ちゃんと努力すれば絶対とは言いませんけどほぼ入れると思うので、うん、あとは今年からは最寄りの高専でどの高専にも受けれるっていうのがやっぱり本当にすごいので、自分の夢がある人はやっぱりどこの高専に行きたいのかなっていうのをちゃんと想像したりしながら勉強すると本当にモチベーションにもつながると思うので、うん、そういった面でちゃんと頑張ってもらえればいいなと思います。うん、なるほど。もうね理系文系関係なしにもうね努力したいでなんとかなるよと、適切な方法と皆さんのやる気熱意があればどうとでもなる、そんなね元気のもらえるメッセージいただきました。でこんなねちょっと極端なことを言うとねちょっと低評価とか怒られたりするんですけど、まあね中学校高校の範囲とかレベルだったらもう文系理系もう関係ないです。もうなんて言うんでしょうね、もう一つの勉強という一般教養の訓練としてあまりね苦手意識とかなしにどんどんやっていってほしいなと思いますね。いい意味で捉えてどんどんやってほしいなと思います。プラスアルファ2つ目ですね、最寄り受験制度、まあ、高専によってはちょっと定員割れを起こしていて、まあ、こういった措置を取ったと思うんですけど、動画もね投稿しているのでぜひこちらの制度でチェックお願いします。ということで全部ね一通りザーッと見ていきましたが、今回はありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、伝えたいことは伝えれたでしょうか。今回は在校生にオンラインインタビューしましたということで、まだね入って間もない1年生がねこういう流暢にこれラジオの経験もある中で喋っていただきました。これからね高専受験もどんどんね加熱して、そうそう受験シーズン真っ只中直前期に入っていきますので、動画でモチベーションを維持したり、こういったねキャンペーンとかイベントとかもね開いていくので、受講されたりサービス受けたりしてどんどん有利に進めていってください。ということで今回は函館高専の1年生の、まあ、水志くんニックネームでいただきましたけどお話ししていただきました。今回、お話しいただいてきましたが、まあ、どんな感想とかコメントが一つあればちょっとお願いします。ラジオとは違って本当に谷美さんから僕にインタビュー的な感じで喋っていたので、少しちょっと慣れない部分っていうのはあったんですけど、やっぱり最後 の, その受験生のメッセージで伝えたいことはちゃんと伝えたので、本当に皆さん頑張ってくださいですね。うん、やっぱりぶっちゃけるとやっぱりインタビュー形式の流れでやっぱり相手の年齢が高ければ高いほどスムーズなんですけど、そういった大人たちに負けないぐらい今日ね話してくれましたよ。信じてください。素晴らしいです。はい、はい、ということで今回は高専1年生にねたくさん聞いていきましたということで、ぜひね受験生の方々、暇つぶしでもいいですし、やる気アップに使おうかなというふうに動画をご覧になってもよろしいです。ぜひともどんどんこれからも利用なさってください。それでは今回の動画締めたいと思います。あなたの選択肢に高専を。Thank you for watching till the end. Please subscribe to our channel.